量どうなってんだろう今。あ、こういう感じなんだ。え、なんか私たち。なんかまずいな。あれ、王子の画面はどこ？あれ、王子の画面がない。王子の画面はどこ？喋っちゃう。あ、出たね。あ、そういう感じか。なんか並びで出たりはしないですかね。うん、なるほど。お、了解します。はい、ありがとう。はい。高尾さん、早い。いつもありがとうございます。うわ、超ドキドキする。はい。王子は新鮮なんじゃないかな。ね。この始まり。はい、2月13日午後10時になりました。急な小屋始めたいと思います。今日はね、初めてのね、試みでね、このウェブで王子がね、おしゃべりすることになりますけども、ですね、今日はですね、お助けの助っ人がね、いらっしゃっていますので、フリーコンビニラジオでね、おなじみでございます安さやかさんと滑り税理士の山中智文さんがお手伝いしてくれます。ありがとうございます。よろしくお願いします。急な声がジャックしちゃったぞ。お願いします。そうなのよ、乗っ取られちゃってさ、もうびっくりだもん。王子も乗っ取っちゃった、ね、いいですね。ということで、お二人のご紹介をですね、自己紹介ですね、していただきたいと思いますので、はい、よろしくお願いします。はい、じゃあまず私から、ウィークリーコンビニラジオ、毎週金曜日9時から生放送でお届けをしております、コンビニ社労士の安さやかと申します。ぜひ毎週金曜日のコンビニラジオも聞いていただきたいんですが、今日は、なんと大事な大事な私の大好きな旧名古屋さんの番組に出させていただいております。よろしくお願いします。盛り上げていきます。イエーイ。はい、滑り、はい、失礼だな、滑りって。はい、同じく、滑り税理士じゃなかった、はい、税理士法人ベスタックスの、税理士山中です。いつも CM で失礼しております。はい、え、嘘、もう、もう滑って。はい、いや大丈夫ですよ、全然滑ってないですから。はい、もう皆さん、いつものフレーズで、ベスタックス相続で検索の山中です。はい、どうでございますね。またしばらくしたらですね、スポンサー様のね、ご紹介をしますので、ただ今日はさ、何を喋るのというね、何を喋るのかというね、一応ですね、滑るウェブセミナーになっててですね、お二人が講師になってますので、で、講師ということは、私にいろんなことを教えてくれるの？え？何？私たちが教えるんですか、王子に？王子の質問じゃないんですか？一般的に難しいことは全然わかりませんので、ちょっと違うんですね。山中さんの大好きな、ちょっとネオンが、光ってるなっていうようなね。うん、そういうような。見てます。え？そう、していただけるとね、もう王子ね、もう、ワクワクしちゃうんですけどね。王子、滑ってます。で、あれ、もう、あれ？今、ポン出し？ポン出しがどっかから聞こえてきたかもしれない。びっくりしちゃいましたよ。いつもね、本出し使ってくださってありがとうございます。まあ、切り出してるのはダンサーズさんですけどもね、ダンサーズさんがなんかいつもニヤニヤしながら本出しを出して、ね、うん、出してくれて、結構私の声も使っていただいてるんで、本当にありがたい限りでございます。あの時のなんかいたずらっ子のダンサーズさんの顔いいですよね。そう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 、はい、もう今だみたいな感じで今だちっとしてるな。よくやりますね、その顔してやりますからね。そうですね。あとですね、今日は気づいたんですけど、ダンサーズ、はい、飛び込みすぎがいないということで、あれ、大人の事情っていうね、なんかこんなようなことを聞きましたけども、本当は大人のジョージ、ね、まあ、お二人が、まあね、あんなことこんなことしちゃうんじゃないかってね、それでちょっとこちらの方にね、まあ、今私はですね、
ダンサースタジオのね、まあ別室という形でですね、違うところにいますけども、まあ誰がね、まああんなことこんなことしちゃってんじゃないかなと思って想像が膨らんでしょうがないんですけど。お引き取りください。早いですね。本出しがないからなんか、ね、生でやらなきゃいけない。大変ですよ。ですね、ちょっと私まで滑りそうな気がする滑りウェブセミナー。かなり早いペースでこの本出しのね、フレーズが出てきますけども、いつもここまで早くないんですけど。そうでしたっけ？結構出てると思いますけどね、本出しね。ね。はい。ですけど。あら、そうなの？全然、気づいてないんですけど。あ、気づいてない。なんか、もう BGM と、もう同じぐらいの感じですね。めっちゃ流れてるってことですね、やっぱりね。なんか心地よく超えてくるよ。結構、あれですよ、ツイキャス来てますよ、コメント。うん、ああ。そうですね。ただね、はい、よく見えてないっていうね。王子の顔です。なんか流れてるなっていう感じがするんですよ。王子が、なんとこう、2回目の携帯からズームをつなぐという、すごく貴重な機会ですからね。私、パソコンでつないでますんで、ツイキャスのコメントもたくさん見えてますから、じゃあ私たちからそれは紹介させていただくっていう流れで、今日は、ね。そうですね。たまにチラッと見れる時あるんですね。ああ、なるほど。じゃあチラッと見えたやつは、ぜひ王子から紹介していただいて。ただね、チラッとね、見えてもね、漢字が読めないっていう、そういう時ありますよね。やばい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 でしょ？やばいです。うん、だから皆さんがよくね、振り仮名を振ってくれて、またそのね、振り仮名はいいんですけど、漢字と振り仮名を両方読みそうになって、なかなか難しいんですね、メールなんか読むときは。なるほど。で、漢字が書いてあって、その横に、振り仮名が振ってありますので、同じことをもう一回言う、ね、読んじゃうんじゃないかなって、思うぐらい、なかなか難しいんです。永遠にね、同じループで、ずっと同じ言葉喋ってるみたいな。それで1時間。そうそうそう、そんな感じですね。うわ、滑りますね。はい。それはね、ただ単に漢字が読めないってだけのことで、滑ってるってわけではございません。王子、滑ってます。早いね。今日いつも早いな。今日は私滑り同士に囲まれてますので、はい、ちょっとこうなんかいつものみそにさんの気持ちをかなり味わっているんですけども、みそにさんはね本当なんか天使のような微笑みでいつもなんか王子もそうですけど、うん、ダンサーさんに対してもニコニコねこう天使の微笑みを向けていらっしゃるから素敵ですよね。素敵ですよね、うん、本当に、ね、違うよ。最近ね天使の微笑み見たことございませんね。かなり冷たい視線をですね、うん、こうね、向けられてるんだけどね。それは多分あれじゃないですか、王子が滑っちゃうからじゃないですか。どう思いますか、滑り税理士の山中さん、同じ滑りカテゴリーとして。カテゴリー？いや、ただね、同じ匂いはするということは、存じ上げておりますので、ね、まあ、ちょっと共通点でございますんで、ただ、よくね、今私言いますけども、決して滑ってはおりません。そういうトークはしておりませんので、まあ普段のこうナチュラルトーク。ね、それでこう皆様がなんか滑ってるっていうふうに、うん、ね、おっしゃるんですけどね。その辺は滑り先生どうでしょう。まあ王子がね、全部滑ってないとは言わないですけども、とはいえ、時々ポン出しの滑ってますがわかんない時ありますよ。え？どういうこと？あ、今滑ったのかなっていうところ。今滑ってましたよね、しかも。うん、だからなかなかそこら辺が難しいでしょ？この辺がね、はい。え？難しいですよね。だから、教えてほしいもの、どこが滑ったのかなっていうのをね、え？教えて本当に欲しいんですよ。なんか出た。ぶら下がってきた。どこが滑ってるかって？ね。うん。それがね、わからないんですよね。なんか、いつものトーク。突っ込めない。その、喋り放った後に、なんかこう、シーンみたいな、ちょっとした間が流れるじゃないですか。あれはもう滑ってる証拠だ。
あれよくありますね。なかなかそのね、次の言葉が皆さん出てこないっていうね。特にあの、ゲストの方は。ですよね。ねえ。これは、なかなかあれですよ。王子のその、質問が悪いのか、ねえ。なかなか、なんかそういうね、あれがね、キャッチボールができてない時があるんですよね。では、それはどうなんですか、ね、でも、ゲスト会楽しいですよね。うん。うん、いつも楽しみに聞いてます。なんか最近、ちゃんとそのゲスト会の時は、キユナゴヤさん、ちゃんとね、なんかこう、順番にお三方がお話聞かれるから、うん、なんかいい感じにまとまってる気がするんです。多分ね、これだと思うよ。あなたのこの手が。これ?うん、多分それが、さっきからね、マークが出てるんだと思うんですけど、まぁ、ちょっと、はい、そう最近あの今日は私ズームでね王子と繋いでるんですけど、うん、あとギノワンも繋いでるんですけど、なんか最近ズームの機能がねすごい充実していて、なんかちょっといいねみたいなのを押すとマークが出たりとか花火が出たりとか、あ、これいいねだったんですね。いいね、これあの、はい、あの赤ちゃんがこうやるチュッチュッっていうあれかなと思ったんですけど、またそれとは違う。おしゃべりね、うん、そう、いいじゃないですか。本当にあの王子が言いたいことを言っていただいてありがとうございます。寒い。あれもう寒くなったの？もう寒いです。あのね王子ね、本当はねここはね暖房ありませんので、あの一枚ねこう羽織ってあのお話ししようかなと思ったんですけど、はい、もうだいぶこうテンションが上がってですね、いい感じでですね、あの体が温まってますんで。マジですか。うん。だからね、スベリー先生と一緒にいるとね、なんかね、あの安らぎますね。え、同じ空気感だからですかね。うん、なんか、だんだん王子が高揚してる感じが。そうでしょ。だからこ、ね、この感じで皆さんがですね、もう王子飲んでるのって言うんですよね。あ、言いますね。うん。もう飲んじゃってるのかなって。毎回シラフ。今日は飲んでるんですか、王子。今日はですね、ですね、これちょっと見ていただくとわかるかな。あの、大人の紅茶。これ決してあの、お酒じゃございませんよ。大人の紅茶の大人が。うん、ちょっとね、あの、甘さ控えめっていうのをね、うん、あの、ちょっと飲まさせてもらって、こう、喉の潤いがないとですね、いつどこでもう声がかすれちゃってね、はい、もう食べれなくなっちゃうといけませんので。ああ、それはやっぱプロフェッショナルですからね。私たちはパーソナリティとして。王子の美声がね。王子の美声。王子の美声が。王子の美声。何、ね、あの、あれですよ。あの、一節歌ってくださいとかね。そういう時ありますもんね。ね。ね。だからもうあの、いつでもこうね、スタンバイできる、ね、してて、こう、歌えるようなっていうね、気持ちでいますので。じゃ今日、王子が歌っちゃうかもしれない。ただ、歌が、あの、上手いか下手は別ですよ。別にそこき大丈夫です、ね、多分みんな求めてなくて、やっぱなんかその王子がちょっと歌ったとか、うん、今までにないような、なんかことをすると、結構いい感じに皆さんをちょっと楽しくなるんじゃないですか、うん、しかも王子ね、今日 CM もないし、うん、そうですね、やっていただいて。提供クレジットはね、お読みしますので、今からですね、はい、あのずっと気になってるんだけど、その先生がこれやると出るの？そうなんですよ。さっきから滑り税理士がなんかいいね的ななんかやってるんで、なんかすごい出るんです。おこれ映ってます？王子。はい。まあ映ってると思います。うん、皆さんに映ってるかちょっとわかんないですけど、出るときと出ないときがこれあるんで。ね。わかんないんですけどね。あ、そうなんだから、だからね、あの、安さんがちょっとね、こう、静止するときがあったりしたから。あ、そう。で、よっぽどあれなんだね、あの、おしゃぶりがちょっとしたいんだなと思って、どうぞ、皆様の前で、チュッチュチュッチュしてくれても OK でございますよ。じゃあ、お願いします。私はちょっとできないので。お、滑ってます。え？今は滑りじゃないですよ。その、あの、先生のね、そのね、動作を見てですね、うん。よっぽどチュッチュチュッチュしたいんだなと思って。やだ。変な意味じゃございませんよ。うん、もう皆様想像力が豊かだから全然違う方向にね、持っていってはダメでございますよ。
はいです。今日は、ね、はい、王子の暴走会になりそうな予感がします。楽しみですね。はい。神会特別編、キウナゴヤではなく、キウビニラジオと高保さんがつけてくださいましたので、今日キウビニラジオってでも、ほぼコンビニラジオが占めてますけど、ね、キウしかない。キウナゴヤが。だからね、今日はですね、コンビニラジオがですね、ジャックしたということでですね。うん、私が乗り込んだみたいになってるんですけど、ね、今日は、ダンサーさんとみそにさんから、大事な、まあ、王子と一緒にこの大事な時間を、うん、お願いしますというお話をいただいたので、うん、このように登場させていただいてるんで、はい、勝手にね、コンビニラジオがジャックしたわけではないんですよ。本当に。ね、でもね、勝手にジャックしてくれてもとっても面白いんだけどね。本当ですか？あの王子が今度ね、ゲストという形でですね、あ、この今の状態もね、私は今日はどっちの、立場でいればいいの？ゲスト？みたいなね、うん、そういう気持ちでいますので。で、今日はあれですよ、メインは王子ですよ。我々ゲスト？私たちは、なんか、ちょっと ね、応援隊、王子応援隊としてきてますよね、うん。ですね。ね、メインの場合はですね。はい。ね、滑りナイト。あ、そっか、うん。滑りナイト。ね、滑りナイト、私も出させていただきましたけど、うん、なんか、私の時の滑りナイトって、崩壊してましたよね。え？あれはですね、女性ゲストがね、続いてですね、もう頭の中がですね、うん、かなりこのね、こう緩くなってますので、うん、あの時もね、今でも覚えてますけど、なかなかもう今ちょっと、お話するとね、恥ずかしいっていうようなね、うん、うん、気持ちになっちゃいますので、恥ずかしいです。そうするときは、白のブリーフは履いてくるっていうね。はは、聞いてない。それは覚えてないですか？もう、それはやっぱりですね、きちっとね、お清めしたような形でですね、うん、心を沈めて、臨まないとですね、ゲストの方に失礼かなと思いました。うん、そうなんだ。そんな風にリスペクトしていただいてたんですね、実は。かなり、なんか、私、すごい、こう、不完全燃焼感で終わったような記憶があるんですけど。ヤスさんが？そう。はい、その前に一回電話ゲストに出させていただいたんですよ。うん、もう、おととしですよ。おととしの、1月 ?2 月もう、本当にもう2年前ぐらいに、はい、こうやって、キルナグヤさんといろいろクロストークさせていただく機会が増えて、うん、で、電話ゲストを最初呼んでいただいたんですよね。で、その時はもうなんか本当にいきなり最初から王子が喋り始めて、うん、で、確か30分の番組だったから10分足らずぐらいだったと思うんですけど、うん、全部なんかほぼほぼ9割王子の話で終わったんですよ。だよね。まあ大体ね、まあ、半分興奮してますので、白ブリーフで。興奮して。そう、もうね、もうトークが止まらないもん。そう、トークが止まらなくて、なんか私どこで話すればいいんだろうって、すごいなんか不完全燃焼感で終わったんですよね。だから、あ、キウナゴヤってこういう番組なんだ、もうやべえと思って。10分喋りっぱなしってまだ30分の頃ですよね。そう、喋り、そうそう、30分の番組の枠の時に、うん、ほぼほぼ8分ぐらい、10分あったら8分ぐらい王子を喋ってたっていう。まあ大体そのパターンが多いですね。ただですね、一応その反省はしてですね、また違う方がゲストの時は、もうちょっとまろやかにね、キャッチボールができるようなつもりでいるんですけども、まあただね、うん、オンエア入ってね、もうスイッチが入りますので、まあまず8割王子と。うん。どういう。8割王子。8割王子。でもね、最近ですね、先ほどね、ヤスさんがね、おっしゃられたみたいに、ゲストの時に、この3人、こう、分配しながら、お話するんですけど、うん、王子の時間全然ないでしょ最近。そうですね。うん、1分。終わりが消えたもん。はい。あのですね、あ、ちょっとここにですね、提供クレジットをね、入れさせて。これで、はい、お願いします。やっぱりってさ、ね、クレジットなかったらね、スポンサー様にね、怒られちゃうからね。はい。そうですね。ここはしっかりと。はい、お願いします。はい。はい、キウナゴヤは、陸上海上輸送一貫サポート、名古屋、東海、共和、自動車整備士を絶賛募集中、
名古屋熱田トリプル A と入居者募集中名古屋熱田トッペロン経営者様のお困りごと相談はリテールクリエイト社会保険労務士法人名誉総裁賞受賞の首里饅頭那覇首里中村製菓アートワークウェブサイト FMJG 芋掘りイベントは八重瀬町ぐしちゃん芋生産組合お小遣いで買えるお菓子がいっぱい那覇市永田おやつと軽食の店夢屋相続などでお困りごと相談は税理士法人ベスタックス個人スポンサーさんです真っ赤なメルセデスさんグランレーダさんこちらの提供でお送りいたします。ちゃんと読めたじゃん。素晴らしい。すげえ、いつも聞いてるやつだ。毎回ね、ちゃんとね、言わさせていただいてますので。ありがとうございます。私たちね。マイクがあるとき、もうちょっとね、滑らかにいくんですけど、息継ぎがね、上手くいかないですよね、このね。このでも、もうまた、ね、もうまたこの喉がカラカラになっちゃいますよ。じゃあ、大人の紅茶飲んでいただいて、ね、大人飲んでる。飲んでる。たかぼさんから、ずいぶん過ぎてますよって。クレジットが。ね、本当ね、今日もたくさんのコメントが来てます。やっぱり、はい、旧名古屋は ね、大人気番組だから、うん、本当にたくさんの方が、まあ私もね、うん、ファンの一人ですし、まあ、滑り税理士もそうですけど、はい、うん本当、旧名古屋が大好きな方がたくさん集まってますからね。ね、はい、いつも、まあ、そこからコンビニラジオにも、いつもこう、流れてくださってるんで、本当にありがとうございます。めちゃくちゃ嬉しいです。これ、ご紹介していきますか？コメント。はい。はい、あ、たかぼさんがね、まずこんばんは。黄金対決かなって、黄金って？え、滑り？滑り？滑り、ゴールデン滑り？いや、滑らないもんね。いや、ちょっと、滑りは多分ね、ただこのね、相性としてですね、ね、滑り税理士、ね、滑り王子というふうにね、捉えてますけども、まあこれニックネームですよ。ニックネーム。はい、うん。ね、だからで、ね、滑るってことはございませんので。実際はね、はい、そうなんです。酔っ払ってる人が酔っ払ってないよっていうのと一緒で、滑ってないよっていうのも一緒だと思ってます、私は。2人で。びっくりしちゃいますね。まあ、すごい、どうしようかと思ってます、本当に。もうなんか、右も左も滑り状態だからね、うん。怖いですね。じゃあ、一緒に滑っちゃいますか。嫌です。はい。たかぼさんがね、キュービニラジオ。あゆさん、はい、こんばんはって。ありがとうございます。あと、FMJG さんね。金さんいつもこんばんは楽しみにしていますって言って、うん、あ、そう、生王子滑ってます、いくらでも言います。同じトーンで言えますから。王子滑ってますって言えますから。おお、なんか嬉しくなっちゃったよ今。どうしよう、言っちゃうとあれかな。やばい、ずっと聞きたいもん、ずっとこう聞いていたいもん。そうですか。ちゃんとね、こう王子励ますようなね、そういうのが欲しいな。本当は、一つだけ撮ってるんですよ、それを。うん、でも全然多分流れてないと思います。あ、なんか絶対があるんですよ、伝説のやつがあるんですよ。伝説のやつがあるんですよ。うん、一番最後に撮ったんです。なんかちょっと裏話を話すと、本当、名古屋に伺った時に、うん、もう本当生ダンサーズさん、生みそにさん、そして生王子。三人で、うん、で、お会いさせて、あ、三、四人かってお会いさせていただきまして、で、一通りご飯食べて、スイーツ食べて、うん、で、その後、ダンサーズさんの車の中に乗り、うん、そこで、撮ったんですよ、本出しの音声を。だから、車の中で録音したものがですね、今も使われているもので、あと、何でしたっけ、王子滑ってますを撮り直したのか確か。うん、なんか、最初、ちょっとエフェクトが結構かかってたものを、うん、かなり、もう一回、なんというか、録音し直して、うん、で、うん、なんか、ダンサーさんがいいようにしてくださって、今使われてるっていう。本当にありがたいものでございますね。はい。だってね、本当にポン出しね、ヤスさんの声聞くとね、ドキドキしちゃうもん。だ次のメール読むときどうしようかと思っちゃうんだから。え、本当ですか？本当ですよ。
声だけはエロいですからね、とか言って。自分で言って滑っちゃった。ね、シュプリームさんのから、今夜はスタッドレスタイヤのチェーンも無味なほど滑るパンテーンですかって来てます。はい、滑りゼリーさん。パンテーンって何ですか？はい、ありがとうございました。パンテーンがわからない、ボタン。シャンプーじゃない？シャンプーですよ。だよね。はい。あのパンテーンね。はい。多分そうだと思います。うん、ただ、ね、王子がいつもこう、イメージするものではないとですね。あれはパンテーンってやつですね。え王子、滑ってます。何なの？ね、それセクハラです、はい。あ、そう、それセクハラですだ。そうだ、それセクハラです。あのね、先ほどのね、ヤスさんのさ、このエロい声っていうのはもう本当に王子にとってはいいね。ディナーですよ。ご飯ちゃんと食べてくださいね、はい、ディナーなんて。ダメですよ、そんなのディナーにしちゃったら。はい、栄養にならないですよ。栄養にはならないですね。テンションマックスでございますから。栄養、名古屋は栄養。栄養そうそう、栄養の時間ですね。はい、いい感じ。はい。なんかコメント、気になるコメントあったらぜひ。はい。はい。高尾さん、アワーフェイバリット。あ、また、泡の問題ですね。あなるほどね。はい、あ、泡トークですね。はい。はい、なんか、ちょっとあれですね。うん、あそういうことね。はい。ね、なんか、一応、高尾さんのコメントも、若干滑った感がすごかったですよ。はい。滑らないように、じゃあ、ちょっと、リスナーの方のコメントは滑らないようにご紹介をお願いいたします。はい。はい。どうぞ、他は。あ、進撃のめいちゃん。はい、さやかさんと。山中さんが頼りです。本当？一人頼れないけど大丈夫ですか？いやいや、全然あれですよね。いい感じですよ。滑らかですよね。うん。滑らかに滑ってるってことでしょ、うん、滑らかと滑るは同じ感じ使いますからね。パンテンだよ。パンテンです、うん。はい、ありがとうございます。まあ、王子はそれと言いません。王子はかぶせの時にたまりましたね。かぶせるとまた何か言われちゃいそうだからね。なるほど。はい、それセクハラです。イエローカード、はい、イエローカード出てますか、ね、高尾さん出ましたね。あ、出ましたか、はい、あやばいですね。あと1枚出たら退場になりますので、うん、気をつけてください。それ大変ですね、それ、はい。それはもしかしたらあれかもしれないですよ。滑り税理さんにイエローカードが出てるかもしれません。はい、あら、はい。気をつけてください。楽しみですね。はい。はい。1時間、まあでもね、なんだかんだでもう30分ぐらい経つんで。あ、早いですね。早いよ。早いですね、うん。みんな大丈夫かな、うん、なんか。ついてきて、来てるかな、うん、ちょっとね、なんか私たちも今日本当に全く9シートも何もない状態ですから、ね。ない。うん。もうね、聞きたいことがあったらぜひ。ね、なかなかない機会なんでね。はい。そうですよ。はい、私ね、ちょっとね、聞きたいことがあるんですよ、王子に。あら、そうなの？はい。はい。王子って本当はマスクマンなんですよね。本当はね、マスクマンなの。なんで滑り王子、うん、なんで王子なんですか？わからないんです。終わった。いつの間にか滑り王子になってましたね。マスクマンって名前はもうなんか全然知られてないぐらい滑り王子でブレイクしてますよね。そうなんですよね。どこからね、この滑り王子になったかがね、わからないですね、うん。ただまあ、リスナーさんからの多分ね、アプローチだと思うんですけども、ね、それをもう、まあ、長いことですね。勝手に使ってますね。あ、勝手に使ってるんです、ね、勝手に使ってますね。滑り王子ってね。大切になっちゃうかもしれない。名付け親に。まあね、いろいろね、ここまで来るにはね、どういうわけかね、滑り卵っていうね、メールをくれた方もいらっしゃいましたけど。滑り王子か。滑り卵。滑り卵ね。はい。うん、王子ね。はい。ね。間違えますよね。うん。だから、まあ、いろいろでございますね。いろいろでございますか。うん。そう。マスクマンはどういう意味なんですか、ちなみに。こう、マスクマンはですね、はい、ですね、これも、かなり遡った話ですけども、これもね、ダンサーズが絡んでるんですよ。あ、そうなんだ。はい。ダンサーズがですね、昔バイクで来てね、こう、メットをかぶ、ね、フルフェイスのメットをかぶってたんです。はい。ね。で、まあ、うちのですね、まあ、いろ、小さい羊もおりますので、うん。で、そういうね、羊がね、あなたは誰って来たときに、ダンサーズがですね、俺はマスクマンだって言ったんですよ。おー。ダンサーズさんが？ダンサーズさんが言ったんだ。そう。で、そのマスクマンっていう名前が、まあ、受け継いだわけではないですけども、うん。一応そのね、
もうダンサーズはダンサーズでね、ダンス上手なのかな、いつも上手じゃないって言うんだけど、本当に踊ってほしいぐらいですけども、ただダンサーズって複数形がね、ちょっとよくわからないんですよね。確かに。実は雑草があるかもしれない。ダンサーさん。誰かお供がいるのかなと思って。何人かなって。そう。で、まあそこからですね、マスクマンっていうね、まあラジオネームっていうんですかね。はい。うん。で、生まれたんですけども、まあその後ね、どういうわけか、滑り文字になりましたね。ただ、もう昔からですね、この旧名古屋の前の番組から、滑ってるっていうのは言われてたんです。ああ、やっぱり。ただその、自分では全然わからないんです。どこが滑ったのっていう。うまく、まあ、いつの間にか定着して、そこからまた王子がね、ついたみたいで、滑り王子ですね。なるほど。うん、それが滑り王子の由来だったんですね。ね、結構ね、いい年してね、ね、もうだいぶ、おとしめしてるんですけども、王子もですね、王子から全国のね、昇格しないっていうね。これがなんかちょっとね。皇帝とか、ね。そう。滑り大王、うん。もうなんかめっちゃ滑ってる人みたいじゃない滑り大王。滑り大王、マスクマン。大王。大王。だからなかなかね、こう昇格しないんですけど。でもなんか王子感、どっちかっていうと、なんか皇帝とか大王とかっていうよりは、うん、王子の方がしっくりくる気がしますね。うん、おー、そういうのか。うん、そう。うん、王子が、この、こう読み方もね、こう滑らかにいきますよね。滑り王子っていうね。王子、そう。うん、ね、滑り将軍とかだったらね、なかなかちょっと難しいですもんね。滑り将軍。暴れ将軍みたいな。滑り将軍。滑り将軍はちょっと。ね、だからちょっと違うでしょ。うん、おう、滑り将軍。滑ってます。いや、今で滑ってんじゃなくて、こう、ちょっと王子聞いちゃったもん。いい、なんか、あれ、なんか、いい、フレーズだなと思って。え、今の何が？滑り将軍。やばい。やっぱりセンス似てるんですね、二人は。なんか、浜田将軍みたいな感じじゃないですか。浜将？浜将。マンション失礼じゃないですか。謝ってください。いや、だ結構好きなんで、浜翔は。はい、でも、浜翔とスベ翔を一緒にしちゃったんで。天下の浜翔さんに、それはちょっと謝らないといけない。はい、でさ、今のね、滑り将軍やっぱりね、スベ翔の方が全然いいですもんね。親しみがあるじゃないですか。そうですね。皆さん、多分、ね、耳に入ると思うよ。本当ですか？皆さんどう思いますか？リスナーの皆さん、今の話。もうちょっと私には理解ができなかったです。ね、でも二人の感性が似てるんで、私がダメなんでしょうか？私がおかしいのでしょうか？どちらがおかしいのでしょうか？コメントください。お待ちしています。いろいろ来て、ね、ツレションみたいってちょっと高尾さんから入ってますよ。はい、あ、でも、ね、まあ、こうニュアンスはありますよね。うん、いいんですかそれで。プレッションってね。うん、そういう時ありますよね。だから特にね、男子はですね、ね、まあ、例えばですよ、ね、滑り先生とね、王子がですね、一緒に飲んでてね、おしっこ行きたいなと思ったらさ、一緒に行く場合あるもんね。しますってね。うん、同時期にね、催す場合があるじゃないですか。うん。うん、で、どちらが先に入るかっていうね。うん。うん、どっちが。一緒にはうん、一緒にはちょっと、あれかな、たくさんあればいいですけども、うん、便宜が一つがなければね、もうどちらが先に取るかっていう。どうぞ、ああ、はい。譲り合いがね。そうなんですよ。そうしないとね、ちょっと大変なことになっちゃうと困りますんでね。譲りまくってね、はい、大変なことになってしまうかもしれませんからね。譲りまくりしてはい、ああ、もうちょっとマジで滑るんですけど。え、はい、兄貴、滑ってます。いいね、はい。はい。滑り男爵。カープボーイさん。カープボーイさん、いつもありがとうございます。でも男爵ってね、なると、なんかこの、お芋系だと思っちゃうからね。え？男爵はなんか芋。あ、芋？だからね、だから滑り男爵っていう、そういう芋があるのかなってみんな間違えちゃうといけないからさ。なんかね、それはね、
うん、このね、この滑り、ダンシクイーンも入れてカレー作りますみたいだったらね、なかなかちょっとね、こうシュールな感じがしますんで。やばい、食べたらみんな滑り始めますよ、ちょっと。はい、まあ、滑らかな ね、口どけとかだったらわかるんですけど。またうまいこと言うか。はい、うん、私はね、滑らないんですよ。はい、うん、でもなんか、二人のおかげ、じゃあ二人のせいでなんかちょっと滑りかけ始めてる気がして、ちょっと嫌です。もうちょっとですね。嫌です。はい。嫌です。嫌なの？はい、嫌です。あのね、ヤスさんね、今ね、この滑らかとかさ、こう滑りとか、こう、口だけがいいような感じっていうと、もうあの、バレンタインデーですね、明日ね。そうなんですよね、バレンタインですよね。もう皆様あれなのかな、こう、女性は、あの、もう手作りとかしちゃうわけ？手作りしてる人もいるんじゃないですか？うん、私はしないけど。しないんだ。いやだって自分が作るやつよりも絶対買った方が美味しいに決まってるから。はいはい。最近すごいね、すごいですよ、やっぱバレンタイン市場はね、コロナが終わって、もうすごい賑わってますよ、今。女性はもうワンサーかいます、今。今、ギリチョコだけじゃなくていろんなチョコあるんですよね。友チョコとか。うんうん。何チョコ？何チョコ？すべチョコ？すべチョコ。すべりチョコレート。チョコ？滑った、うん。滑った。はい。はい、もう、映ってきた。やばい。二、うん、人以外です、ね。これ雰囲気ですので、ただ、あの、王子聞いててね、お二人とも滑ってないですよ。全然大丈夫です。フォローありがとうございます。いや、本当に。うん、だから、今、このチョコレートの話振って、振ったから、あんまりよろしくなかったのかな、みたいな。いや、でもね、うん、私も今日、その、テーマを何か一つ設けるとしたら、バレンタインってありかなと思ったんですよ。そう、バレンタインのなんかエピソードとかね、もしある人がいたらぜひ、ちょっと聞きたいなと思ったんですけど、王子はどうですか？モテました？王子？王子だってあれだもん。今ではありませんけども、ね、もうお店の戦略でございますよ。ね、いらしていらしてっていうね、うん。チョコレートあげるからいらしてっていうね。もうその戦略でね、でも王子行かなかったですね。その後、行ったんですか？その1ヶ月とか怖いじゃないですか。もうちょっとチョコレートいただいてね、うん、あの、返すものがな、とてつもなく大きいみたいなね。うん、そういうものをね、ご希望される方がね、たくさんいらっしゃいますから。ね、先生。ね、そうですよね。うん。お返ししないとね、1ヶ月後にはね。あ、もうそれがですね、あの、よくね、あの、ご存知だと思うんですけども、綺麗なね、こうね、ワンピースを着たい、ね、ようなお姉様方がね、たくさんいらっしゃいますんで、もう、あんさかとね、私のとこに来てもね、もう、本当は受け取り拒否したいぐらいっていうね。あら、あら。だってね、それいただくよりかですね、その後が怖いじゃないですか。まあね、うん。そうですよ。でも、まあ、そうじゃなくても、またいらして、みたいになったらね、大変でございますから。あ、じゃあ、王子は受け取る機会はいっぱいあったけど、受け取らなかったってことですね。いや、いただきました。あ、いただいたんです。もらったかい？いただいたんです。こっそりいただいて、あの、こう、こっそり逃げていくような感じですね。あ、うん、あの、そのままもらって逃げるやつですね。あ、そうそう。そう。うん、あとはですね、まあ、そういう、こう、なんていうのかな、業務的なね、チョコレートはいただきましたけども、まあ、プライベートとかさ、ちゃんとこうね、気持ちのこもったものをいただけるのかなっていうね、期待はしてたんですけども、ここ何年、あの、そういうことは一切ございませんね。一切ございません。寂しい。王子はどういう少年だったんですかね。下駄箱を開けたらとかっていう、そういうような。小学校の頃あんまりね、そんな感じではなかったですね。わんさか来るようなあれではなかったですよ。うん、結構ね、あの、硬派的なね、あの、感じをね、出してましたんでね。ある日突然ね、年齢をね、行けば行くほどね、なんかこういう風に変わってきましたね。で、あの、社交的と言われればね、そういう感じなんですけども。あ、うん。いいですね。後輩よりね、今の王子の方が。まあそうだろうね。うん、まあね、うん。私はね、なんか今の王子しか知らないから滑ってるなとか思いながらいろいろなんか聞いてますけど、はい、まあでもね、その王子をみんな好きだから、みんなこの時間になると王子に会いに来るんですもんね。あれ、そうなの？じゃあ、
至ってね、まあ、よく言う普通のね、お話をしてて、まあ、王子のね、このトークはですよね、まあ、特にね、滑りナイトの時なんかよく言うんですけどね、ね、どういうコンセプトかというと、ね、クラシカルで、ね、アカデミックなね、うん、そういう番組をね、目指しておりますので、大体そんな感じでね、お話してるんだけど、コメントとかで見るとね、全然違うもんね。クラシカルが全然ないもん。どこに行っちゃったのみたいな。ねえ、どこ行っちゃったんですかね。教育。クラシカルでアカデミックのね。うん、そうだよ。ちゃんと知的でございますんで。E テレなんですね。そう。はい、滑ってます。そうなんです。だからそれをね、心がけてね、お話をね、いつもしてるんですけどね。全然違う方向に行ってるみたいだから。なんでしょうね。王子が喋れば喋るほど違う方向行ってますよね。そうなの。うん、ね、先ほどもね、スベリ先生とね、ちょっとね、番組始まる前に話しましたけども、うん。至って何も考えてませんので、うん。案外口先男。うん。王子が？うん。だから、そこから、こう、ね、この、修正することはなかなか難しいですね。この王子のトークをですね。自分なりにこう戻そうかなと思っても、かなり道が外れてるっていうね。ああ、それは、うん。で、そういうのは後から聞いてわかります。ははははは。その時はもうまっすぐ、素晴らしいトークしたなと思ってますからね、いつも。ははは。大体このゲストの方が、いらっしゃって、トークするじゃないですか。終わった後ね、すがすがしいもんで、今日も素晴らしいトークできたなって言ってね、自画自賛ですもん。え、でも最近喋る時間だいぶカットされてるんですよ。カットされますね。これ最高にね、ちょっと王子がね、びっくりしたなと思うのは、オフ会があったじゃないですか。はい。名古屋。あとに、ねやさんのね、番組があって、で王子はゲストでね、出れるとずっと思ってましたので、だいたい番組始まってもう30分ぐらいしてからずっとスタンバイしてたんですね。あ、もうどこからずっとこうね、それこそ本当ジャックできるんじゃないかなと思ってずっとスタンバイしてたんです。エンディングでしたもんね。登場した。エンディングだよ。びっくりしたもん。うん。最後なんか引きずられてました、なんかね、宇宙人みたいな感じで。はい。うん、あれは何なの本当に。連行あれはね、もしかしたらポリスと思っちゃったぐらいですけど、ね、両脇抱えられて、ね、連れてかれましたよ。で、王子、あれかなんか言った言葉だけがね、音声に残ってるっていう。あれはね、はい、本当ね、みそにさんもおっしゃってたけど、何回見ても面白いですね。やっぱね、映像付きで回は、もうぜひとも聞くっていうよりも見てほしい。ね、やっぱ聞くだけだったら多分王子が連行されてるっていうのもわかんないと思うんですよ。うん、でも、ライブの動画を見ていただくと連行されてますから、思いっきり。だよね。びっくりしたもん。そう。なんかあれだけなんか言ってましたね。うん。待ってかあれかなんか言いましたよ。もうその音声だけが残ってるっていうね。それがどういうことっていう。めちゃくちゃ面白かったですね、あれはね。僕の方が。ね、あの時はですね、まあ、王子ね、お酒も全然飲んでないんです。うん。シラフでね。で、これでもう30分ね、もうバッチリね、ウィークリーコンビニラジオね、出れるなと思ってんで、ずっとスタンバイでしたよ。これが結果ですからね、びっくりしました。そうですね。まあ、たくさんね、の方に、あの時は出ていただいたんで、それこそ、またやってるよ。そうそう、オフ会に参加されていた皆さんがね、まあ、もちろん、パーソナリティやってらっしゃる方も多くいらっしゃいましたけど、本当出てくださって、きんぴらごぼうのお二人とも、ね、お話をする時間をいただいたんですけど、王子はね、本当に最後の最後まで、なんか監禁か、されてて、2分だけ解放されて、そのまままた監禁されたっていう。伝説の回でしたよね、あれはね。ずっとね、そわそわしてたもん、王子。もういつ行けるのかしらと思ってね。うん。一歩前に出したら違う方が座ってたから、あれ？何回もその時間がありましたよ。う
一歩踏み出してもう王子かなと思ったら違う方が座ってるみたいな。あみたいな。で座った途端にあのエンディングでしたから。そうですよね。早いじゃんってもう。いやでもね、あれで結構あの2分で王子の存在感はすごくあったと思いますよ。喋ってないけど。ちょっと出ただけで、ちょい役みたいな感じでしたけど、ちょい役。一言言わせてって言ったのも、閉店ガラガラは言いましたけど、うん、これで引きずられましたね。10分よりもなんかすごい印象に残った感じですね。うん、そう。あれで、なんか、例えば10分ぐらい喋ってても、2分の時間でも、多分同じぐらいの存在感を残してたと思うんで。ね、インパクトはね。ああ、そう。あれはね、面白かったです。なんか、ね、会場が伝えなった感じ。うん、そう。見てて。みんなの連帯感がすごかったです。うん、はい。連行。連行の。うん、もう基本的に、こうね、引きずって行かれた方、あなたたちは誰っていう。うん、そんな感じ、あなたたちは誰みたいな。うん。小林さんとラントさんだったと思いますけど。もうそんな感じでしたよ。もうね、いつの間にか、こうね、画像から消えてってるっていうね。ドプラ効果みたいなもんですね。ああ、本当にあのお二方には感謝をしてますね。もう最高のエンディングを迎えられましたからね、あのおかげで。完全燃焼だったと思いますけど。で王子はあれですよ、不完全燃焼ですよ。だからもう、その後こう延長でですね、あと2時間ぐらい喋れるのかなと思ったからですから、うん。ただもう、そのね、出た途端にですね、ウィークリーコンビニラジオに、映像映った時にもすぐに言いましたからね、この後2時間ぐらいのお付き合いいただいてっていう、うん、ふうに話をしたら2分で終わりました。そうですね。ね、で、本当に終わりましたからね、あの番組の後。うん、なんか本当に2時間何か延長してみんなでどんどん騒ぎしたわけじゃなくて、本当に終わったんで。あれで終わったんですね。本当に終わったんで。うん、みんなお帰りになりました。え、しようでしたから。ありがとう。まあでもね、その終わった後に、ちょっと王子と30分ぐらい、ね、うん、一緒に、お話しできる時間があって、ね、そうそうそう。王子の、まあでも王子はね、みんなにとってはこう滑りキャラですから、うん、あんまりなんかそういうことを言っちゃいけないのかもしれないですけど、本当に王子は喋りやすいんですよね。うん、実はね。喋ってて結構あっという間にその30分が過ぎたんで、うん、ここで全回収できたかなとは思ってますけど。まあどうなんでしょうね。まあ一応ですね、こういうオンエアとかね、イベントの時に一応スイッチが入りますので、うん。まあスイッチが入った後は自分がどうなってるかよくわからないっていうね。うん。まあそういう時がありますので、まあ一応それに戻ると、一応ちゃんとしたことも喋れるっていう。はい、そうですね。ちゃんとしたことも喋れますね。1対1の時は滑ってましたよ。いや、滑ってないです。滑ってない。はい。結構いろいろと、真面目トークとかもできるんで。うん、それはね、もうすごいですよ。だから、こうね、この番組の中でも、滑る要素がないですもの。いや。ね、今こうやってね、お話ししててね、じゃ突然さ、ね、滑り先生にだよ、食べるクラッチってどうやってやるんですかって聞くわけじゃないですから。ここやってやるんです。いいですね、いいですね、いいですね。いいですね。食べるクラッチ。うん、いいですね。うん、だから、ちょいちょいこうね、入れていかないとね。うん、やっぱりここ、ある程度、スポーツ的なこともね、要素も入れながら、健康的な話もしないと。ちょっとあんま健康的にしないよ。え、違うな。なんか、ちょっとなんか、卑猥な響きが。卑猥な響き。え、どこかどこか。セクハラです。それセクハラです。いや、今のはね、はい、うん、あれは連行する方が酔っ払って終わるのでしたって感じだよって。あれですかね、収録生放送の、ね、生放送ですかね。はい。あとちょっとバレンタインの話に戻るんですけど、高保さんが整いました。バレンタインデーのチョコとかけて、この番組の雰囲気と解く、その心は、板についてます。おー。うん、理解できたよ、王子。どうなった？うん。うん。さんすごい。いい感じですね。
本当です。高野さんマジですごいですね。うん。たまに整ってない時あるけど、基本整ってる。素晴らしい。たまに高尾さん滑ってる時ある。いやでもちょっと滑り税理士には言われたくないと思いますよ、高尾さん。あ、違いました。はい。でも案外ね、あれなんですよ。こう他人とかねがこう滑ってるんだとこうよく耳に入るっていうね場合がありますので、あれあんた滑ってんじゃないのっていうね。うん。ただまあ私たちは滑ることはまずありませんので。ね、そうだよね。そう、他の人の気になりますけどね。どう、すごい気になる時があるんだよね。めっちゃ滑ってんじゃんと思いながら、聞く場合がありますから。ただまあ、それにね、言葉に出しては王子言いませんけど、もう、結構これ滑ってるよ、みたいな。ニヤニヤしてる時が。王子とか先生とかに滑ってるなって思われてる人たちって本当に滑ってるんですかね。ちょっと何のことかね、私にはさっぱりわからないですけどもね。はい。うん、そうだね。大丈夫かな、これ、ね。大丈夫ですか、ちょっと今日皆さん、本当に。いや、全然、今日全然過激なお話、全然ありませんもんね。過激な話はそうですね。ね、全然ないですもんね。すいません。ね、スムーズな、こうナチュラルなトークができてるっていうね。だからもう皆様にね、よくお伝えしてるのは、ね、滑り先生とトークをしてもね、ごくごく普通の話だから、ね、面白くないかもしれないよ、みたいな、ね、それをよく言うんですけども、ね、ちゃんとしたお話ですもんね。ね、うん。結構普通にスイングしちゃってね、会話が。真面目な話。そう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 。兄貴、滑ってます。なんだろうな、なんかね、使う言葉が、ちょっといまいちな気がするんですよ。どこですか？なんて言ったらいいんですかね、これね。なんか私の代わりに気持ちを代弁してくれる方、リスナーさんでいないかなって思うぐらい、どうしたらいいかわかんない。なんでもここ王子と僕でもう2対1って。じゃあどうぞ喋ってください。あとね、6分ぐらいで番組終わっちゃうから、ぜひじゃあちょっと2人でクロストークしていただいて、私黙ってますんで、どうぞ！あ、僕と、はい、王子と。いやでも普通のね、ただまあ先ほどのね、キャメルクラッチのね、流れからね、まあ、ちょっとこう変形させてですね、足元に行こうと思ったらね、アキレス腱固めもいいかなっていうね。いいですね。ギュッとこうね、締め付けてあげたいみたいなね。うん、スピニングトーホールドですよね、王子ね。そう、スピニングトーホールド。あれはもう伝説的に素晴らしい技でございますよ、本当に。もうくるくる回っちゃって自分が目回っちゃうみたいなね。そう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 。どこ聞いてんのかなっていつも思ってましたけど。はい、そう。あれね、結構ね、膝来るみたいですね。はい。うん。多分ね、王子もそうなの。あれでプロレスごっこやってるから、よくわかるんですよ。4の字型。そう、ごっこは必要ですよ。うん。うん、ね、本格的なね、プロレスではございませんよ。プロレスごっこの方でございますんで。あね。そうです。女子が参戦しても OK っていうね。うん。うん。そうですよね。優しいやつです。そうなんですよ。はい、なんか、やつなんか、いろいろ考えちゃった今。いや、ちょっと、やばいですよ。もう、FMJG 新一さんから、変な間ってきてます、コメントが。変な間。わら。ほら、新一さん、プロレス技、僕はブレーンバスター派でした。あ、乗っちゃった。あ、いいです。乗っちゃったな。ブレーンバスター。ブレーンバスターもなかなかいいですよ。そう、だから、ほんで、こうやって、技のね、話をしだしたらね、止まりませんよね。もういろいろありますので。はい。じゃあもうあれですよ。二人でプロレス番組作っちゃえばいいんじゃないの？これ、高橋さんという人です、うん。案外盛り上がるかもしれないですよ、それは。まあそうでしょうね。ただまあ王子の場合、ちょっとまたそこら辺から違う路線に入ってきますので、違う技をちょっとですね、ご紹介した場合がございますので。それはちょっと止めた方がいいやつですかね。止めた方がいい。というところでですね、提供クレジットですね。もう最後の提供クレジットございますのでね、スポンサー様の、ね、お名前をね、読み上げますよ。はい。はい。この番組は、陸上海上輸送一貫サポート、名古屋東海協和、自動車整備士を絶賛募集中、名古屋熱田トリプルエイト、入居者募集中、名古屋熱田トッペロ、経営者様のお困りごと相談は、リテールクリエイト社会保険労務士法人、名誉総裁賞受賞の首里饅頭那覇首里中村製菓、
アートワークウェブサイト FMJG 芋掘りイベントは八重瀬町ぐしちゃん芋生産組合、お小遣いで買えるお菓子がいっぱい、那覇市永田、おやつと軽食の店夢屋、相続などでお困りごと相談は税理士法人ベスタン個人スポンサーさんです。真っ赤なメルセデスさん、グランデーナさん、こちらの提供でお送りいたしました。もうこんな感じですけど、なんか良かったです、ね、最後提供、ね、力入っちゃいましたね、お二人の顔見たらね。なんかなかなかない紹介をしていただいたんで、すごい嬉しいです ね、はい、ね、ちょっとすごいな。はい、残り2分です。ライブな感じでしたね、今ね。はい、うん、いや本当に良、うん、かったです。ありがとうございます。楽しかったですよ。楽しかったですね、本当。あ、なんか沖縄大好きさんがスポンサー紹介はかっこいいと言おうとしたけどノリノリになっちゃったって。ノリノリになっちゃいましたね。だからね、あの、このね、王子大体ね、このね、テンション上がっちゃうんですよね。特にお二人の顔見てるとね、もうね、うん、これもしかしたらね、あの、名古屋ドームっていうぐらいね、うん、そこでちょっとやってるのかね、イベントやっちゃってるかみたいな、ね。名古屋ドーム。やばい。それどうしたらいいの？回収できない。新一さん、提供クレジットがあると無事収まった感がありますねって。やっぱ今日はみんなにとっても危うい番組になってたのかな。はい、危うい？いやいやいや、皆さん楽しみにね、してたと思いますんで。ありがとうございました。ありがとうございました。まあ、来週はちゃんとね、あの、旧名古屋の、あの、お三方がちゃんと登場すると思いますので、はい、ぜひぜひ楽しみにしていてください。ね、はい、ちなみに来週はなんかあるんですか、テーマは。来週のテーマはね、レコードですね。レコードです。レコード。レコード。レコード。あんまり発音力ないな、なんか王子ね。あれでも、ある、レコードうん。ということで、普通にレコードです。はい、レコードです。です。ということで、メール。来週も、あれ？あの、お二人は、あの、参加していただけるのかしら？まあ、呼ばれたら来ますよ。はい、うん。でも、あの、ご飯に止められないか心配ですけど ね。ということで、残りも、あとわずかになりました。はい、そうですね。ありがとうございました。とっても楽しかったですよ。楽しかったです。皆さん、ありがとうございます。じゃあまた来週、閉店ガラー。